鼻呼吸できてますか？寝ている間に鼻呼吸ができず、口呼吸になってしまいますと、いびきや無呼吸症候群のリスクになってしまいます。鼻呼吸って当たり前にできている方っていうのは多いと思いますが、実はできていないっていう方もいます。では一緒に確認していきましょう。まず片方の鼻を押さえます。そしてこっちの空いてる方でゆっくり呼吸を吸います。その後、手を当てて息を吐いて、手にしっかり気流が当たるか感じてください。これを左右入れ替えてチェックします。ちょっと自分も実際にやってみます。なんかちょっと左の方がもともと詰まり気味なので、やっぱ左の方が少し空気弱いなって感じますね。鼻の通りが悪いなっていう感じた方は、鼻を広げるブリーズライトを使ってみるっていうことをお勧めします。使ってみてもあまり変わらないっていう方は、耳鼻科での治療が必要になるかもしれません。いびきに悩む方は、ぜひ参考にしてみてください。